私のキャンプの目的は、将来来る大地震などに備えてのキャンプ、それが目的です。阪神・淡路大震災や東日本大震災など、いつ大地震が関東中部襲うかもしれません。その時にキャンプで培ったノウハウは必ず災害時に役立つと思っています。火を起こすことはまだ学んでいませんが、徐々に学んでいきたいと思います。ソロキャンプのキッチンを紹介したいと思います。こんな感じなんですけれども、便利なグッズ、100均でいろいろぶら下げることができる、これ結構使えます。炒め物などを、する時の、収納もこれ IKEA ですね。あと調味料入れは100均です。クッカーの隣にある計量、計量カップ使いません。グラム単位まで測りたいので、こちらを使用します。あと IKEA で買った時計、温度やタイマー、時計全て揃ってるんで結構使えます。はい、外の ST310、これ2台使ってます。かなり使えます。山の上、確か南アルプスの標高 1000m あたりでも使いました。おすすめです。そして鍋ですね。こちらの台、IKEA で買ったんですけれども、洗い物した後の、置く台におすすめです。業務用ラップ、ラップは結構必需品なので持ってった方がいいですね。まな板と包丁はコンパクトなペティナイフを使っています。あとは物を運ぶ時のカゴやゴミは、こんな感じでちょっと見た目良くないかもしれないですけれども、いつでも捨てられるポジションに置いてます。生ゴミや紙ゴミ、あとプラスチック全部分けてます。以上です。朝食はサラダとクロワッサンにソーセージと定番の卵焼き、間違えました、目玉焼き作ってます。ソーセージはこんな感じでボイルしてから後で炒めた方が美味しいので先にボイルします。目玉焼きは普通ですね。こんな感じで作ります。あとオイル結構使います。サラダオイルとあとオリーブオイル、他に醤油、めんつゆあると結構便利です。あとニンニクパウダー、ニンニクパウダーじゃないですね、ガーリックパウダー、蜂蜜や、黒胡椒にあと普通の白胡椒もつけます。辛みをつけたいときは、チリパウダー使います。他にお酒、みりん、あとは高い高級なオリーブオイルはちょっとちっちゃいのに詰め替えて持ってきました。あとリンゴ酢持ってきてます。あとお醤油、そんなにいっぱい使わないんですけれども一応あります。あとマヨネーズとケチャップなども持ってきてます。他に唐辛子や砂糖、塩、あとだしは結構持ってきてますね。コンソメ類、あと和風だし、あごだし、だしは結構命です。これ全部100均グッズですね。こんな感じで朝食を今作り中です。
それでは今から直火でカルボナーラを作って食べたいと思います。まだ火は起こしてませんのでこんな感じです。これから焚き火をして、それから作ります。河原で直火カルボナーラの材料を説明します。パスタはビシャコですね。ナンバー7書いてますけど11番です。あと卵2個に、安いベーコンです。切れてるチーズと、生クリーム、パルメザンチーズと塩に黒胡椒、あとはエキストラバージンオリーブオイルを使います。それでは、まず火を起こしてから作りますので、もう少し時間がかかると思います。それでは焚き火の準備ができたので火をつけたいと思いますが、火はこちらのカセットコンロ用のガスボンベとバーナーで一気に燃焼させてつけたいと思います。こんな感じですね。ではつけます。こうやってと思います。こちらもイカ窓なんで、イカ窓が大丈夫でしょう。ちょっと危ないので。片手だと危ないですね。良い子は真似しないようにしましょう。とりあえず火がつきましたので、このまま焚き火をまず楽しんでからカルボナーラ作りをやりたいと思います。もう、お湯は沸かし始めました。こちらの昔買ったビシェコの、缶タイプなんですけど、すごく便利で、中にパスタとあと米も半分入れてます。これ確か 300g ぐらいですかね。これでリゾットを作りたいと思います。今日はカルボナーラです。で、この片手鍋でパスタを茹でるときに、浸水パスタ、水につけてから作るパスタの使ってもいいんですけど、あまりもちもちのカルボナーラがあんまり食べたくなかったので、普通の水からお湯を沸かして作ってます。で、片手鍋なのでパスタは半分に折って入れたいと思います。カルボナーラソースの、量はたっぷり食べたいので卵2個丸々使ってます。この中にパルメザンチーズ結構ガンガン入れます。それから生クリーム、バターはベーコンを炒める最後に入れて、溶かす感じですね。そんな感じでこれから作っていきます。火の方はこんな感じですね。ちょっと鍋の方が威力がなくなってきたんで、火を足したいと思いますが、火を足すときには必ずこちらのトングを使った方が、安全で焚き火が楽しめるのでトング使いましょうということです。おー、いい感じですね。これぐらいで火から外します。河原なのでどこにでも置けるところがいいですね。お湯はまだちょっと沸いてないみたいなのでこちらの火力をアップしたいと思います。
カルボナーラの完成です。